ずるいずるい。いいね、スキー場。はい。あ、本当？なんでだ？あ、そうそう、これ、648円特別価格だよ。810いくらのところ。なんかわかんないけど買っちゃったよ、お前。で、これだよ、これ。エンガルサイダー。3本200円ないよね、これでもね。思わず買っちゃったな。出た。
現在に至ると同じ。あの時は坂だったからいいけど、こっち坂ねえからな。みんなで教えますか。坂ねえからな。いやでもレンズ入れたいからいけるっすよ。押し掛けとはメインキーがオンになっていることを確認し、ギアをトップに入れ、人力でバイクを押し、タイヤを回してエンジンをかける方法である。そのまま一発いきますね。かけて違わなくないこれ。毎回オフにした。ちょっと休めましょう。違う、熱慣れかもしれない。ああ。でもなんかセルは回るね。バッテリーなんですかね。いやバッテリーだったらもうかかんないよね。違うねこれ。
旭川で昼食をとる4人を残して、夕方から仕事のある私は一人札幌に向かった。そう、一人で。はい、現在深川の駅です。さっき當麻の駅でも同じ症状が出たんですが、セルが回らずと、でエンジンがかけられませんという状態でございます。当麻では押し掛けしたんですけどね、僕ちょっと先行して帰ってきたんで今いないんですよ、誰も。なので今後ろから来る仲間待ちでございます。いやー、ほんと参っちゃいましたね。荷物も全部下ろして準備万端でございます。